のお二人にご登場いただきたいと思います。那須大輔さん、岩政大樹さんです。皆さん拍手でお迎えください。どうぞ。よろしくお願いします。お二人は同学年なんですよね。そうです同期会とかするんですか。まだしてない。そろそろしようかというぐらいです。そうなんですね、はい。今日はそういったお話なども、はい、ぜひぜひ聞きたいなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。では、このからの進行は岩本さんにお願いします。はい、よろしくお願いします。どうしようかな。僕基本対談で司会するときは、司会が聞くときは、敬語で喋るというスタイルしてるんですけど、今日は普通に喋らせていただきたいと思います。どうしよう。ということで、18年間の現役生活を終えたばかりと。そうですね、はい。昨年は岡野さんって言って少しね、ご年配のおじさんがいました、ね、今回はね、まだ若い子だけど、18年間を、どうだろう、今はどうですか、引退した直後、どう？あんまりまだ実感が、まあもちろんその、なんだろうな、仕事的にも今活動していることで、YouTuber ね、そうなんです、いろんな選手とかあったりするので、なんかそんなすごい辞めたっていう感じは、確かに辞める前にその YouTuber も始めてて、その選手とかも、まあどちらもやってる人生だったよね、でそこから選手がの、まあ、亡くなっても、そんなにこうそのままサイクルが続いてるっていう感覚、そう、そのサイクルが、続いてるかなっていう。その辞めるっていう決断っていつ、どのようにっていうのは、いやもうそれはね、昨年、そのビジャ、ダビドビジャとその撮影させてもらった時に、で、引退を決めた直後に撮影させてもらったの、あのダビドビジャが会見し、開いた後に撮影させてもらって、だからビジャがね、そうビジャがで、いろいろ聞いた時に、自分みたいな選手は 120% 出さないと価値を示せないって彼が言って、それを受けた時になんか自分を振り返るこう機会になって、それがで俺って 100% でやれてるのかなっていう、そう思った時に今年はやめる気だなって、そうなんか気持ちの面でも なんか納得がいったっていうか、体は動いてたんだけど、その気持ちの部分での納得だったか、結局は引退、僕はもうそれってもう結構だから11月とか、いや11月とかな、そうだよね、そう、ああじゃあその時まではまだ来年どうしようかなってはちょっと、まだむしろちょっとやりたいっていう気持ちだった。その時さあ、でもそうか、そこでスパッと自分の気持ちがここでっていうのになれたっていう、そう、そのきっかけがあって、で、ビジャの引退セレモニーがあって、それ見たときに、俺がこのクラブにできることはもうないなって思って、その出ても出なくてもね、自分がこう、なんかできるものはもうすべてやったかなって思って、いいね、引退のエピソードにビジャが出てくる、そうだね、かっこいいよね、そうだね、でも最後に、でも本当、ビジャとかイニスタと。ね、同じチームでプレーしてる、まさかだよね、まさかやれると思わなかったけど、すごいよ、やっぱりすごいよ、あれすごいよ、やっぱすごいよあれとは俺言えない、違う、いやもうすごいだろうな、すごいだろう、まあもちろんプレーはね、すごいんだけど、人間としてのバイタリティだ、その持ってる人としての器が大きすぎる、ビジャなんて、同い年だけど、人間性がすごすぎて、やっぱその前に逆に驚きがあったっていうか、そう、イニエスタにしても、ビジャなんてだって、ね、ストライカーでそういう人間としても、なかなかね、そう、どうしてもポジション的にもエゴイストにならなきゃいけない、ポジションがあるけど、そういう人なんだ、そう、だから、彼とかはその試合に出ない時もあったのに、昨年、ビジャに関しては、そういう時に輝きを、より解き放つみたいな、すごい存在感を見せて、うわすごいみたいな、もうみんなが、それは どういう時に練習でも点決めまくっちゃうとか、そう、なめこともの、その試合にじゃあ週末もう出ますっていう
1週間と全くもっとこう、なんていうの、自分の存在価値を示す練習で、でその姿にやっぱ、もう、すごいわと思って。そうなんだ。うん。そうそう。はぁ、うん。すごいな。じゃあ、次どんどん言いましたけど、ちょっと、那須君のテレアのこれ使ってたんですけど、はい、18年って僕同い年だけど、僕は15年で、っていうのも、ね、大学から、あれ、何年で大学3年の時に。で、2年間か、大学は。うん。おぉ。だから、大学のイメージないでしょ、ね、駒沢に行かれてて、で、僕が東京学芸大学で、1年で入った時、まあ、僕は選手権で果実でバリバリだったから、見てて、大学に入って、で、大学いたけど、結構アンダーでね、そうだね、あっち側に行ってたから、ね、ワールドユースとかね。そっちのやっぱり、ワールドユースで出て、で、あそこの経験が大きかった。いやすごい大きかったし、やっぱそこのイギリスカテゴリーの同世代の人たちがすごいと思う選手が試合に絡んでもないという人たちがいたから、やっぱここで挑戦したいみたいな、この、ね、フィールドというか、同じ立ち位置に行って挑戦したいっていうのが、すごいそこで芽生えたかな。そこからマリノスに行って、僕1年目のイメージだったんですよ。2年目なんだね。そうそうそう。優勝してね。そうそうそう。抜擢されて、お母さんにね。うん。もう大抜擢。もう今でこそ、もう本当に、岡田さんは、その、ものすごい戦い方をしてもおかしくないような大抜擢。おお。その当時、やっぱ上野石原さんとか、おお、上野さんと、亜希さんとか、それそうね、キャリアがある選手たちを、一枚外さないといけないわけだから。その決断って、確かにそう、岡田さんすごいなと思ったし、あすごいなとか、俺的にはありがたいけど、しかも俺、開幕3日前だし、言われたの。スタメンで行くぞ、それだけ。それだけスタメンで行くぞ、お前のパスコースは奥大輔と遠藤昭弘だ、それだけ。そう、守備だけでいい、お前の。でも預けたら遠藤だよね。そう、俺もだから、そんなのできると思ってなくて、あパスコースここだけでいいんだと思って。入りとしてはすごく楽だよね。楽っていうか、気持ち的に。じゃあそれまでの練習も含めて、ボランチ中心ではやってた？ボランチ中心で、しかもね、なんかその年の初め、キャンプもね、インフルエンザで遅れたのよ。俺、半分ぐらいやってないの。ほんで、そのキャンプの最後ら辺の紅白戦のトップチームの、後半から、ボランチでこう、ね、使ってもらったとかあったんだけど、最初からじゃなかったから全然自分でもそんな予想もしてなかったし、ベンチに入れるのかな、おうベンチにね、そうそうそう、ベンチに入れるのかなっていう。ほう、でもその時のその上野さんだけ、遠藤さん、上野さん、奥さんと、そう、奥大輔さんと遠藤昭弘さんに預けとけばもうあとはいいからっていうことの指示も、でもその時の那須に対してはすごい的確だったってことね。的確、もう全部を分かりやすくてね、うん、そうそうそう、自分の良さを出せるだけをやればいい、ね、その時に大抜擢された理由みたいなのって聞いたことない？いやー聞いた、それはまだね、理由は聞いてないんだけど、まあでもその当時やっぱその走って守備、この守備的な選手がいなかったから、だからサバック選手とか上手い選手がいたけど、だから、まあ、多分そこを欲しかったんだろうなって、フォーバックでやってた人、守備の前だったから、まあ、後ろのカバーもいける、多分そこは意図だったんだろうなっていうのもあったけど、でもだよね、にしても、でも抜擢されてもね、まあ、J リーグも毎年、今年も始まりますけど、抜擢される選手はまあいるのよ、で何試合か勝ち勝ちの中でいる中で、ずっとこう、ね、出続けて優勝まで、ね、ここでしていったっていうのは、その時のこうメンタリティというか、どのようにこうシーズン進めていったの？もうね、毎日が楽しすぎて、もう勉強みたいな、もうすべてがさ、だから9時に寝てたもん。なんかもう小学生や。小学生、次の日の練習がワクワクしすぎて、だから9時ぐらいで、9時とか10時にもうペッて寝て、もうしっかり正しい生活して、練習だ、ワクワクみたいな。おもうそんな感じで、もう必死だったし、楽しかったし、へ、うん、でもキャリアから、ね、最初、僕なんか2004年入団だから、初だよね、ここでもう、先に J リーグ行って、優勝しちゃってるって、いやもう、すごかったよ、
いや、すごかった。周りが、まあね、周りがすごかったし、監督もすごかったし、うん、選手たちがさ、すごい選手たちやっていたから、うん、その当時、うんうん、だからもう本当に周りに、周りがいたから、うん、一緒させてもらった、あ、させていただいてる。やっぱり当時の先輩たちすごかったっていうか、印象深い。印象深い。だからそれこそもうマザとか現役時代知ってる方たくさんいると思うんですけど、まあ、ヘディング代名詞だ、うん、しかも攻守でヘディングがいるでしょ、うん、そういう特徴がある選手がすごい多かった。なるほど。だから中田リーさんもそうじゃん、ヘディング強くて、体質強くてみたいな、その攻が突出している人たちが各ポジションにいた。あ、うん、確かにな。マルキーニョスも取り付いたし、マルキーもいたのか。そう、ここだっキャラ濃いね。濃い、松田直樹さん、中田優さん。おぉぉで、右サイドバックはユサンチョルさん。おぉぉで、左サイドのダルクトラで。ヘトラ。そうそうそう。確かにな。すごい、濃かった。あ、その頃のこう選手たちの、うん、やっぱりその個性の強い選手たちがいて、うん、でキャラが長くね、ロサンゼルスでやったりとか、その時そういう選手たちと、うん、実際に練習毎日しながら、毎日やったって大きかった。大きい大きい。もうだから、長く続けられた要因に、岡田さんの言葉だったり、うん、松田直樹さん、中田優里さん、矢部大輔さん、中村俊輔さん、そこら辺の言葉が今でも鮮明に残ってる。だから、現役続けられたのは、そこの人たちの、やっぱ、その言葉があったから。なんか、例あります？中村俊輔さんなんだけど、まあ、俺がその1年目、それは、1年目なんだけど、もう草薙かかってたね、試合に出れなかった、自分の3試合でね、そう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 、自分の実力も分からず、うん、プロに挑んだものの、やっぱ出れず、ベンチに入れず、なんで出してねえんだよっていうのが先行しちゃって、練習もなんかこうやる気がない日もあったりとか、で、ある時でも、その後戦出してもらえたの、で、サブチームのサブチーム、あ、そう、サブチームを出してもらえなかったんだ。そう、もらえなかったんだけど、ある時出してもらって、おっしゃ行くぞっていう気持ちでやった時に、その当時のトップチームにウィルっていう外国人選手がいて、ね、その選手にこう結構激しいなの、うん、ガスガス言って、うん、った時に監督から怪我するからやめろと言われたの、うん、そしたら俺の中では納得いかなかったけど、うん、まあまあ怪我はさせたくないし、でもまあそんなになんていうの、この怪我させに行くようなプレーじゃなかったから、うん、で納得いかずその日こう練習する終わって、そしたら俊さんとそんなにさ喋ることなかったんだけど、ちょっと風呂行くぞって言われていきなり、おお、ね、それめっちゃ緊張するやん、何だろうって中村俊輔さんやみたいな、こっちからしたらね、うん、それで連れてってもらって、うん、で俊さんに「お前さ今日のプレーあったじゃん」っつって、風呂こう入るからあったじゃんっつって、あれ続けろよみたいな、見てくれる人は絶対いるからっていうのをまず一つ言ってもらったのと、あとその試合に出れないからすぐ移籍という選択肢を選んだ、うん、だからその状況で、まあ、苦しい状況とかいろいろあるけど、うん、その状況を自分でそのなんていうのクリアする、うんうんうん、乗り越えることをしないとまた移籍先でも同じことをするから、うん、だからそれをしてから自分の中で、あ、ここだっていうタイミングで行けよ、あ、移籍するにしても、うんうん、それでもね、ファーストチョイスでそこのすぐ移籍って出れないからっていうのを絶対するなよみたいなのを言ってくれて、うん、そう、それがね、鮮明に、うん、残ってるのが俊さんに言ってもそんなこと言ったっけ、ね、そういう、うん、そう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 、あ、でもこれってサッカーチームあるあるかもね、うん、その若い選手が入ってきて、うん、さっき逆側の那須の YouTube に僕収録したんで、その時僕が逆に田島側の話をちょっと同じような話が出たけどさ、うん、やっぱりプロに入って最初の瞬間でみんなそれぞれガツガツやっていいのかやっちゃいけないのか戦力が難しいから、その時にチームの中心の人たちがどういう声をかけてくれるかによって、うん、それが何やってんだよばっかりの人たちばっかりだと、うん、ちょっとね、うん、いくらと保とうとしてもなかなか難しいけど、そういうきっかけがあった。そうそうそう。だから各選手で自分のキーになる言葉がそれぞれにあるっていう。大先輩方のね、うん。岡田さんはその時どんな感じだったの？岡田さんは、まあ、選手と一線をこう、うん、引くんだけど、線を引くんだけど、はい、そのまあ、もちろんみんなにこう話す言葉だったり、まあ、表現の仕方とか、そういうのすごくうまかったし、例え方とかもすごくうまくて。
心に伝わる、うん、でも何より言葉にやっぱ重みがあったから、あの自分のその言葉に覚悟もあったし、うん、岡田さん自身、うん、だからもう言い切って最初こうやってミーティングの時に、うん、俺についてくれば出てる選手も出てない選手も絶対に伸ばす、絶対に伸ばすから、でも、なんか不満があったりしたら何でもいつでも言ってくれって、それは俺は受け入れるし、それは相談にも乗るし、それも言い切ってたし、うん、で岡田さんの俺はやっぱその、まあ、出してもらったっていうのもあるけど、うん、出てない時にすごい監督だなって思ったから、そう、あの4年目ぐらいかな、うん、ちょっと試合とか半分その 16とか18とか、うん、そこら辺は、まあ、その当時だから中澤裕二さん、うん、松山直樹さん、栗原優斗で、俺で中澤裕二さんも入ってきたかもしれない、まあ、そのボランチとかやったから、でもその4人で2枠を、うん、高学年2枠を、そう、取り合うっていう、取り合うっていう、奪い合う、で、大体そのユージさんが、まあ、うん、基本的には一枚がそうそういて、あとはその3人でっていう、おー、すごい競争だね、競争させてもらってたんだけど、やっぱりその電子街とかもあるわけじゃん、あったのよ、俺は、そんだけいれば、そうそう、そんだけいれば、で、電子街の時に、それこそやっぱ岡田さんが、これは俺のその YouTube の方でも言ったことあるんだけど、一緒にたまたま食事会場、食事終わってエレベーター乗りますって、岡田さんたまたま一緒だったの。ほんで、先に岡田さんが下の階だったから、降りるんだけど、で、ここは開いて、こうやって岡田さんが行くとき、ナスガン、それだけ。もう、その何目も合わさず、ナスガンって。で、俺はもうそれがもうすごい嬉しくて、それ2回言われたことあるんだよ、ガンって、その通りがかりとか。で、まあ、すごい選手を見てくれてんだって、俺の人にも絶対にチームを、なんて優勝させたいとか、勝たせたいとか、この人のためにって思えた、監督、だからもう